今日はちょっと飲酒しながら試飲をやっていきたいと思います。うんち、もううんちよ、うんちもうんちよ、ほんまに。ということで今までの、あれですけども、メリーがいなくなったんですよね。メリーがいなくなったというか、メリーが何らかの事件に巻き込まれて、壊れてしまったっていうのが正しいのか、まあそんな感じです。はい、これ主人公の能力ってアップすんの、これアップしてんのかな、わかんね。まあ壊れたコンバインのエンジン使って戦車作ろうかな。でもそれ結構楽しそうやと思うんやけどね。コンバインってリタイアし、メリーはもういない。今日も休もうか。今日はもう休む。今日はもう休むことにした。まあ、ズー先生感か。またズー先生始まるのかと思って、ちょっとびっくりした、今。ということで。まあ、例の前回の理系女子の方。ですね、ちょっと名前忘れます。メリーが壊れてから丸一日が経過した。今はコンパスとない船で対応にこぎ出したようなものだ。どこへ流されていくのかわからない。流れ着く先に救いはあるのだろうか。あのさ、トロンドンさん、今日一日なんとなく過ぎちゃったけどさ、いつもこんな調子だ。おい、怒られとるやないか。なんか俺が怒られてるみたいですね。館の中を調べ終わったなら外を調べに行ってもいいんじゃない。メリーが外の人間と不要に接触すると印の進行が早まると言っていた。これ以上記憶が抜け落ちたらたまったもんじゃない。俺なんてここ10日部外者だとコンビニの店員としか話してない。そのコンビニの店員かわいそうですね。なんかレトルトやコンビニ飯しかないのはそういうわけね。で、待ってたところで事態が好転する見込みはなさそうね。今やったらウーバーイーツあるんですけどね。症状が進んであなたみたいに名前を忘れちゃうのは困るんだけど。いや、めちゃめちゃビビり散らしてるやんけ。印の話を完全に信じたわけじゃないけどさ、コンビニの店員ほんまに不憫よね。ほんとにただ巻き込まれ事故よね。疲労は声の震えを隠そうと声を荒げた。いまだに印や怪異を頑固に否定しているようだが、内心ではすでに認めているに違いない。いいですね。昨夜彼女も昨晩怪異の世界を体験した。昨晩どころの話じゃなくね。霊とか呪いとかありえないって、どうして私がこんな目に。誰か来よった、誰か来たぞ。新しい登場人物か、真夜中の訪問客。メリーでなくても印人だと予想できる。誰や、可愛い女の子来い。夜分遅くに失礼する。これ男やな、多分男っぽい。うわー、もう一番求めてない感じのやつ来た。まるで正気を感じさせない肌、濃い熊に縁取られたうつろな目。失礼な話だが死人が立っているような感じだ。トロオドン君とヒロー君だね。はい、君たちは印のことはここへ来る前に安岡先生から話して聞いてるよ。うさんくせえ医者やな。ズー先生だっけ、昨晩は大変だったらしい。あ、一応昨晩戦ったんかな。じゃあズー先生とはどうやら安岡の知り合いらしい。彼女がこちらの頼みに応じて手を回してくれたのかもしれない。じゃあまずは自己紹介から始めよう。僕は大門修二という。あ、どうもです。なりわいの方はまあ察しがついてるだろう。こいつをこうやって引っ掛けておくと説明の手間が省けて楽でさ、うん、医者の先生とかでね、なんかこう田舎の医者の先生ってもなんかおじいちゃんおばあちゃんがこう何の用もなく体どこも悪くないのに病院にかかりに来るので、聴診器耳に当てずにこうただ聴診器当てるふりだけして、それでなんか人の話聞いてね、そのおじいちゃんおばあちゃんのなんか何でもない話聞いて帰るみたいな、そういうの結構あるらしいですね。本当に大門は肩の聴診器を指でつく。そのお医者様の大門、なんかすげえなんかちょっと賢い皆さんが集まってきた感じで、そのお医者様の大門さんがどんなご親父、へりくつこねて濃厚車両として登録できないかな。コンバインとして機能が生き残ってたらワンチャンやな。メガネ越しにダイモンを見る疲労の瞳は猜疑心で乱々と輝いている。そう警戒しないでほしいね。かくいう僕に呪いのあざ印があるんだから。男がシャツのボタンを外すと左胸には見慣れた印が刻まれ、なんで左胸、男の左胸を見なあかんねん、こんな状況で。ほんまにこれさ、気がついてたらついてたよ。
ほう、間に合った。いやー本当に農薬散布車が後ろについてるだけで登録した例もあるし、あーそういうことか。けどまさか僕自身これが現れるとは思わなかった。熱中症やけど米するぞ、ちゃんと水分補給して。俺はビール飲んでます。うかつに興味を持ったせいでバチが当たったのかもしれないね。うかつに興味、安岡さんに話を聞く前から印を知ってたのか。あ、そうだ、軍医中佐だった祖父の残したカルテに妙なあざの記述があってね。なんだこの男、しこい。あ、しこいんや、軍医さんか。あのね、まあ軍隊において、あのちょっとこれ軍隊の豆知識なんですけど、中佐って階級ってちょっと微妙なんですよね。少佐と大佐っていうのはこうはっきりこう役職が決まってるんですけど、中佐って実は微妙な役職なんですよ。だから軍医さんっていうのはその医者だから、普通の他の軍人よりちょっと偉くないといけないでしょ、うん、っていうところで、だから少佐よりはちょっと偉いけど大佐よりは偉くないっていうことで、軍医さんは中佐になるっていうね。中佐、まあそういうような、まあその軍ってそういう感じの、まああれだったんですよね。はい、好奇心で独自研究してたというわけさ。軍医の記録となると第二次大戦頃の話だ。ビール飲むと脱水症状が進行しそう。ああまあ本当にね、ビールあれやから利尿作用あるからね。つまり50年以上も前のことになる。でもおかしくない、でもおかしくない、印の噂が流れ始めたのってここ1ヶ月くらいでしょ。そんなカルテが残ってるならもっと昔から噂になってそうだけど、まあでも普通になんか変なあざがある程度の話ではね、軍隊ってやっぱりこうそういうの信じないしね。もちろんそれだけの事情がある。印を発症した患者が現れたのは陸軍の秘密研究所だったんだ。まあ八王子に秘密の研究所があったってことかな。終戦時その研究所に関わる機密書類が焼かれてしまったようだが、まあ、これドイツとかもそうですけど、戦争に負けると書類は全部焼き捨ててしまうので、負けた側の軍隊の記録って実はあんまり残ってないっていうね、うん、っていうところがあるよね。僕が見たカルテはそれを逃れたものだ。そう、それでなんか個人がね、ある程度書類を隠し持って戦後自分の家にこう置いといたのが何十年か経ってから発見されるみたいなことはちょくちょくあるよね。秘密研究所か、今一つイメージが湧かないな。ダイモンさん、あなたまさか呪いの印が生物兵器だとかとんでもないこと言う。ちょっととんでもエンドやけどな、生物兵器の場合。神がかりの軍人というものはどこの国にも一人や二人はいたからね。尻に火のついた戦争末期ならそんな計画もあったかもしれない。ああもう藁にもすがる思いで、苦しい時の神頼みというやつだね。非科学的すぎる。トロドンさんもそう思うでしょ。確かに非科学的だと思います。うん、そうよね。まあでも日本陸軍ならそんなことしかねえけど、僕も若い頃はそうだった。世の中の全ての出来事が科学的に割り切れると信じてたさ。どんな病も病理さえ理解できれば治療できないものはないってね。でもこの年になると分かってくるのさ、チンケな人間理解できる真実なんてごく一握りだってことね。オカルトテクノロジーやな。負け犬の遠吠えにしか聞こえないね。人間の英知はいずれあらゆる謎を解き明かすのよ。こういう考え方も俺嫌いけどな。うん、科学じゃ解き明かせないものがあってほしいっていう願望はちょっとある。その勢いはよしだ。だが自分で言っておきながらなんだが、印が兵器だと考えにくいな。その研究所、第13陸軍技術研究所で開発されていたのは観音兵という代物らしいからね。はあ、観音兵、観音像を連想させる名前だ。50年前、そして仏像、まさかな。大門さん、その研究所はどこにあるんだ。いやね、それがさ、申し訳ないが僕は知らないんだよ。まあでもこの話の流れから言うと、前回の防空壕の奥にあった謎のドア、あのドアの奥に研究所があるんじゃないかという。祖父の持ち出した資料に場所を示すものはなかったんだよね。トロードンさん、その第13陸軍研究所、技術研究所やけど、図川の通ってた例の地下壕のことへ。まあそういうことでしょうね。疲労は例の古地図を取り出した。私だけの秘密にしたかったんだけどね。でも印で死んだらシャレにならないから白状するけど、この地図、第13陸軍技術研究所の入り口が書かれてる。ほう。お前そういう顔するんや。いやお前ちょっと具合悪いな、お前ちょっと待って。ソーシャルディスタンスを保ってやな。席エチケットをちゃんと守っていただきたいところやけど。ヒロコンク、それをどこで手に入れた。半年前にうちのじいさんが亡くなってさ、遺品を整理してたら出てきた。
いつめちゃくちゃ可愛い。可愛いんかな。表に出てない秘密研究所とかすごく面白そうじゃない。だから調べてみようと思ったわけ。それをズー先生ズカワに盗まれたと。うっかりチズのことを話しちゃったせいでさ、あいつアブノーマルの実験とか好きだったし興味湧いたんだろうね。やっぱりさ、ズカワが怪物になった原因はその秘密研究所にあるんだよ。まあそういうことですよね。そういう考え方は非科学的だと思うが、オカルトで怪物になるなんて高等無稽でありえないけどさ、非科学的アプローチで怪物化したなら仕方ないじゃない。まあパワプロくんポケットをやってる僕としてはそういうオカルトテクノロジー的なものはなんか結構信じちゃうところが、ヒロの中ではそういうルールらしい。ヒロくんのおじいさんは研究所の関係者だったのか、まあ、ヒロくんのおじいさんが何をしてたかよね。どういう人物だったかは気になる。詳しく知らないけどじいさんは技術隊。なるほど。ちょっと待って、第13陸軍技術研究所の関係者の子孫である二人に突然印が現れたことになる。まあそういうことですよね。つまりはそうなるね。僕とヒロークの共通点なんて白衣が似合うことを除いたらそのくらいだ。白衣が似合うかな。秘密研究所で50年前印を刻まれたものが現れたという。そこに印の真実で迫るための何かがあるのかもしれない。死因は絶対救われないかもしれないけど、トロードンは絶対救われないよ。そっか。そっか、救われへんのか。ちょっと俺、な、まあ、とりあえずヤクルトがどこまで連敗を続けるのか、それを楽しみにしてます。そしてそこで研究されていたのが観音兵だ。仏像を連想する、させる名前、地下壕にあったズー先生の形跡。H 神社から盗まれた仏像と何か関係があるかもしれない。その仏像ってすごいパワーがあってみたいな。大門さんの話いろいろ判明したね。これも紹介してくれた安岡さんのおかげってことかな。トロードは人生ホールガイズだからスライムに落下する。やがましいわ。ちょっと配信始めるの早いよ。なんでやねん。なんでやねん。いや、10時10分ぐらいに始めたでしょ。人の縁とはつくづく面白いものだね。大門さん協力してもらえるか。オッケーって言ったらいいよ。なんでオッケーっていつ言うねん。肉体労働だけは勘弁してほしいがね。やはり体の調子が悪いのか。そんなところだ。医者の不養生だよ。母じゃねえけど。ごまかすように乾いた笑い声はあった。尋常な痩せ方ではないから深刻な病気なのかもしれない。まあね。じゃあ地下壕に向かう。それなんだが、地下壕には鍵のかかった扉があって奥に進めなかったんだ。鍵かかってたんだっけ。それもあの時奇妙なじいさんに会ったことを思い出す。あ、そういうことね。かわいい笑い声って言った。あのじいさんに話が通じるとは思えない。あそこから侵入するのは難しそうだ。トロードさん、どっから地下壕に入ったの。小宮町北通りのマンホール。なるほど。疲労が古地図を広げ眺めている。確かに小宮町に入り口があるね。でもさ、入り口は他にもう一つあるみたい。なんやこれ。M の町。裏通りってとこだけど、そっちは行ってみた。いや、まだだ。じゃあそっち行ってみようか。うまく侵入できるといいんだがね。なるほど。観音兵の噂ですか。ちょっと見ておきますか。安岡の紹介で、館を訪れた新たな知る人は、観音兵とはその男、大門の話に登場する謎の存在だった。話は第二次大戦中の際、軍医だった祖父の残したカルテを彼が見つけたことに始まる。そこにはなぜか印らしきあざの記録があったというのだ。そのあざのついたものは皆陸軍のとある研究所にいた者たちで、そこでは戦争末期観音兵と呼ばれる何かが開発されていた。その観音兵がどんなものであるかはよくわからないらしいが、研究に関わった者たちが印を刻まれたということならば、怪異を兵器として研究していたと考えることもできなくない。だが今になってなぜ研究関係者の子孫の大門、そして同じく祖父が研究者の技術隊、研究所の技術隊だったということ、疲労に突然印が、観音兵の呪いが強まり子孫をたたったとでも言うのか。加えて、九段の第13陸軍技術研究所がある場所だが、これが疲労によってあっさりと判明した。彼女を持つ古地図、我々も侵入したまさにあの地下壕こそが研究所だったのだ。図鑑の変貌や盗まれた仏像、謎を解く鍵はおそらくそこに。ならばあの地下壕をまた調べなければ。地図によれば入り口は M の町南裏通りにもある。今度はそっちを調査してみるか。マゾの町じゃねえわ。
マゾノ町って日本の地名にあったらたまらんわ、そんなもん。ちょっとダイモン連れてくか。初見やからさ。とりあえず、なんかダイモンさんがどれぐらい役に立つかっていうのも確認したいし。よろしくお願いします。何を言おうとし、あ、そうそう。それでね、大尉っていうね、軍隊の階級で大尉という階級があるんけど、陸軍は大尉って言うんですよ。で、海軍は大尉って言うんですよね。読み方がね、同じ漢字なんやけど、読み方が違うっていう。結構、陸海軍ってめんどくさいんですよね。マゾしかいない町とかすぐ崩壊しそう。ちょっとバランスがね、崩れてるよね。それこそゼダイ評議会で、フォースのバランスが崩れてるみたいな、SM のバランスが崩れてるみたいなね、話になりかねんから、M の町南裏通りへたどり着いた。小宮町北通り同様、人通りのない完成な場所だ。でもそんなマンホールの数がいっぱいあるって感じじゃないよね。そう、陸軍と海軍って、まあ、帝国陸軍に限らず、どこの軍隊もね、まあ、軍隊同士って仲悪いからね。こんな住宅街に研究所への入り口があるとは信じがたいが、とりあえずは調べてみようか。まあ、先に進めるとこは特にないと。住宅街でもあるにもかかわらず、全く人の気配がしない。足並みを揃える。無理よ。軍隊同士ってもう結局はね、揉めるから、最終的に。マンホールがある。小宮町の通りと異なり、こちらは一つだけだ。怪しいのはここだろうね。小宮町のマンホール同様、蓋には取っ手がついている。間違いないだろう。だが不思議だな。どうしてこの地下壕の存在は表沙汰になってないんだ。さすがに下水道局も気づいてるだろう。もっともな話だね。そうなると誰かがここの情報を抑えていると考えるべきだろう。公表されると困る連中か。やはりかつての関係者とかか。まだご存命の方もいるかな。まあ、90年代ってね。まあ、当時軍人やってた人、年いってでもまあ、80、90。だから、まあ、生きて残ってる人がまだ全然いるよね。例えば、エッチ氏議員の某先生なんかは、僕の祖父の同僚だったらしいしな。誰だこいつ、くちゃる腹を目指せ。こいつ、新ヒロインやから。新ヒロインなんかな、知らんけど。あとは、九条家も臭いかもしれん。なんで？九条家は関係あるのか。いや、知らないのかね。九条家の当主は戦後、戦争協力者として公職追放されているんだ。GHQ にね。こいつ、かわいいだろ。かわいいかどうかちょっと、俺はかわいいとはちょっと感じてないんですけど、その協力の内容については明かされてないんだがね。あ、どうもです。やってます。はい。秘密研究所に絡んでたということか。僕はそう睨んでいる。常に傷を持つオエラ型にとって、このマンホールはパンドラの箱なんだろう。さて、どんな秘密が飛び出すのやら。それにしても詳しいんだな。ヒロー君ほどではないが、僕も研究所に興味あったからね。いろいろと調べてみたのさ。そう、陸軍の秘密研究所があって、で、そこで観音兵っていう、まあ、多分日本の戦争を一気に逆転するための必殺兵器の開発をしていたんですけど、その過程で、謎の技を持つ人間が現れたっていうようなカルテを、この、まあ、前にいるこの人が医者なんです。この人の祖父が昔軍医やってて、その軍医さんが、持ってたカルテにそういうことが書かれてたというようなことらしいです。そんな大事な場所の割にはあっさりと入りやすぎじゃないか。前髪のひじき引っこ抜くぞ。帝国陸軍に何でも落ち着けるやめえや。確かに管理がずさんだな。もともとは蓋を施錠してたか、ボルトか何かで固定してたのかもしれない。それは最近ズー先生とかいう女が取っ払ったとも考えられるね。うわー、やだー。引っこ抜いたらください、食べるの。ちょっと待って、気持ち悪い。それはそれで。それで気持ち悪いですよ、だいぶ。嗅いだことのある匂いだ。うわぁ、始まった。小宮町と同様、穴は近く深くまで続いている。はしごが取り付けられているのも同じだ。なんだか子供の頃を思い出すね。え？じゃあ行こうか、トロードン君。子供の頃、マンホールの中入ったりしてたんですか？ダイモンと二人、エッチ市の地下に広がる暗黒の世界へと消えていく。闇を抜けた先にあるものは何だろう？探し求めてきた真実なのか？血塗られた地獄の光景なのか？まあ。でも、向こうから入ったとき、うわぁ。なんか軍歌が流れてるけど、陸軍便利に使われすぎだろうな、確かに。帝国海軍は旧式に戦艦作ってないで、
高高度に対応できる戦闘機と潜水艦と空母作れよ。まあそれは難しい。軍艦っぽい何かが流れてますね。コンクリート作りの苦しい壁もハイムが詰まるようなような空気も変わらない。エッチ市のマンホールってそういう意味じゃねえわ。あそこでと繋がっていると考えて間違いないようだ。エッチ市の穴ですね。ゲホゲホ、僕みたいな肺の悪い人間が来る場所じゃないな、ここは。ごめんな。それにこの軍艦なんだ、聞いてるだけで具合が悪くなって。軍艦いいやろ軍艦聞くとちょっと盛り上がってくるやろ。同期の桜っぽいけど、でも多分違うんかな。50年以上前からラジオや蓄音機が鳴り続けてるはずがない以上、これも超常現象なんだろうな。口からあっさり超常現象なんて言葉が出てくるのも怪異の世界になりつつあるせいだろう。片目閉じる感じ好き。あー、結構受けはいいんですかね。僕には霊感とやらがないから、その手の話はさっぱりなのか。ちょっとこの人顔色が悪すぎて大丈夫かなっていう。そう、医者ですね。熊谷ひどくて親近感ある。このゲームに出てくる男性大体熊がひどいっていう感じがしますね。君がそういうのなら信じよう。ちょっと待って、ちょっと待って、これも一応マッピング、分かった。この曲はホットリミット、それは一番ないですね、そのパターンは。ちょっとじゃあはしごがあるところをまずで後ろ行きますかね。一旦ちょっと後ろの様子を見ようかなと思いますけど、血の染みが広がっている。血の染みの中で色が薄い部分を指でなぞってみると、何かが床に張り付いているのが分かった。何度か引っかくことを繰り返すと、張り付いているものにしわがより床から剥がれた。ボロボロのお札、ありがとうございます。ホームレスが出てきたところは鍵がかかってたんで、で別の入り口があるってことが分かったんで、そっから行ってまーす。よしよしよし。ボロボロの札は手の中で静かに崩れてしまったと。さあ、じゃあちょっと後ろ行きます。この曲トロさんのお箱なのか、ちょっと何の曲かちょっと分かんないんで。でここにドアがあると。1号倉庫前通路。お？なんか真っ黒いシミが広がってるけど、不自然に四角いですね、ここだけ。初見です、犬です。ああ、ありがとうございます。これは地下、そのようだね。それにしては量が多すぎるけど、血液バッグをぶちまけたみたいだ。この前カラオケで雪の信号を熱唱してました。雪の信号は結構熱唱できる、みんなで盛り上がれるいい感じの軍歌やと思うんですけどね。それより気にならないか。まあなんかこう不思議な形になってますよね。なんか貼ってあったようだな。まあ、そうですね。シミのない部分はまるでマスキングされたようにはっきりとした形をしている。これマスキングっていうね。俺最近思うんやけど、マスキングテープっていう商品が世の中にいっぱいあるけど、だからどんどんおしゃれなマスキングテープっていうのが出てきてて、まあ俺はプラモデルとかするからマスキングテープよく使うんですけど、おしゃれなマスキングテープってマスキングには使えへんよなって思って、あれマスキングテープって商品でいいのかなって、名前でいいのかなってずっと思ってる。今回の敵は旧日本兵、てか旧日本軍の秘密兵器じゃないかな、最終的には。おしゃれなマスキングテープやめてほしい。やめてほしいってか、商品の名前がマスキングテープじゃないんじゃねって気がする。もともとそこに何かが貼ってあって、そのせいで血しぶきを逃れたように見える。学生の頃、陸軍登戸研究所後に深夜行ったこと、怖くてできんけど。初見さん押してけ、ついてけ、囲ってけ。初見さん囲っといて、ポスターや掲示、そんなものの痕跡かな。もう読めないのが残念だよ。おしゃれテープみたいな名前、確かにおしゃれテープみたいな感じで、なんか、どちらかというとおしゃれテープよな。とりあえず、まあそういうことがあって、で、このドアです、問題は。分厚い鉄の扉だ。鍵穴は錆びついてはいない。鍵があれば開けられるだろう。あ、炊き込みうどんさん、こんばんは。初見は戦車に乗せて入り口を右折する。地獄かよ。囲いますっていうか、初見さん囲われる側やけど、でここには鍵が必要という、ここのドアは鍵が必要。はい、鍵がかかっているようだ。ということで、まあここは意味なしっていうことが分かりましたね。はい、じゃあこの先に、進むしかないということが、分かりました。淡々と進めていきたいと思います。結婚トロ様やめて、違和感があるから。入り口のはしごを目指すように血が広がっている。血を流した人物は脱出できたのだろうか。できてるわけないやろ。
ここもなんか貼ってあったね。これドアを C4 で拭いてもそんなものあるわけないやろ。真っ黒いシミが広がっている。目を見開いてポスターらしき空白じっと眺めていたが、当然ながら目が乾いた。当たり前やろバカか。シミはやはり古い血液のようだ。乾いた血の湯がザラザラと粉末状に剥がれて指先にまとわりついた。いや、なんでないのって、一般人は普通 C4 なんか持ってないんで。囲み力って何？異常灯だろうか。赤い電灯がついている。放棄された施設の発電機はこんな長い間稼働しているものなのだろうか。人生フォールガイズのみんなじゃのんびりちゃんが一番可愛いな。のんびりちゃん可愛いからね。うん、のんびりちゃんは可愛い。なんかのんびりちゃん、のんびりちゃんは可愛い癒しキャラ。でここが血があると。で、あ、やっぱりマッピングせなあかんね、これはね。マッピングしていかないとこのゲーム進まないですね、やっぱり。ちょっと待って、はい、十字路こう、十字路こうですね。あー、もうどうしよう、どっから行こうかな。じゃあ左から行きましょうかね。とりあえずちょっと探索できそうなとこ。配管を勢いよく何か流れて、やめろ、びっくりする、急に固まるのやめろって。怖いわー、ほんまに。ちょっと、急に固まって変な音流れ出すのやめろ、ビビるわ。とりあえず、じゃあ左行く。一般的なご家庭には暗防爆弾が最低でも30、な、あるわけない。ここも謎のドアですね。正面に鉄扉見える、その空間に踏み込んだ時、明らかに空気が変わった。肌の泡立つような気配が周囲から迫ってくる。ちょっと待って、トイレ台、トイレまだ行ってない俺。けどまあ今のトイレの音やったよな、明らかに。まあホラゲンの時に撮ろうのが一番可愛いせ、いや、可愛いっていうか、もうちょっと強気にプレイしていきたいけど、漏らしはしません。電信の音が絶え間ない。あれ、顔出しはせんやん。うわ、これは帝国の最新兵器ですね。ちょっと待って、だって選択肢わからんやん、だってこんなんわからんやん。もし敵出てきてみ、どうすんねんこれ。ちょっとこの場にとどまろう、とりあえず。ただじっとその場にとどまった。うわ、ビッツありがとうございます。ビッツありがとうございます。電信の音はいよいよ大きくなっていく。まるでこちらに伝えたいことがあるようだ。今月のトイレ代です。ありがとうございます、しーちゃんさん。しーちゃんさん、ありがとうございます。うわー、ツーとツーですね。ひたすらツーとツーシーチャーさん、ありがとうございます。わからない。俺も中学時代やったら分かったのよな。闇が真綿のように喉を締め付け、うわー、酸素を失ったのはたちまちその機能を失った。ごめん、適当だけど、魂を試してみます。多分銀猫さんがたなんとかって言ってて、あとまあその魂かなってしーちゃんさんが言ってるんで、じゃあちょっと来いよお前、魂で行くから。俺みんなみんなの気持ちで、みんなの正解を、みんなの思いを、私の気持ちを受け取れー。あ、マジで正解やん。なんで魂なの。ツーとツーとトツー、僕小さな声が語りかけてくる。玉を示せ。なるほど。
死にました。一回死にました。はい。タートマーは聞き取れる。なるほど。弾を示せ。でもなんか、頭かな？金玉ではないやろ。玉を示せって。よし。途端に電信の打鍵の音は途絶えた。よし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 、来たー！ボロンすな！ボロンすな、お前ら。しまえ。マジでか。すごいぞ。本物の霊現象じゃないか。ダイモンは素直に感心している。お気に召したなら何よりだ。ここがモールス信号の部屋ですね。はい。モールスとドアの部屋があると。金玉を差し出したら帝国陸軍の亡霊も笑って許してくれるやろ。笑うかな？バカにされたと思ってブチギレるんじゃない？この先きっと何度も見られるとは言わないでおいた。もう安全なのかい？ああ、多分な。いいから喋れって言ってんだよ。おかしいな、お前の打率だよ。うん、では行くとしようじゃないか。今北産業。まあ、旧日本陸軍の秘密兵器が関わっているということが分かりました。はい。で、その秘密系兵器の研究所がどうやら、ここにあるようです。はい、まあ行くか行くか。あー、カビ臭い空気のこもったそこは一見すると医療施設のような部屋だった。うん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 。ツーとツーとツーツーとツーとツーとじゃんツーツーツーとツーとツーが魂。見たところ手術室のようだ。はい、ここが手術室ということですね。手術室ですね。はい。で、この匂いとくれば、まあ陸軍実際へんてこな研究、まあ殺人光線とか破壊光線のね、登戸研究所じゃなくて、なんかその八王子の地下にある謎の研究所ですね。鈴つつですね。はい。おっと、やっぱりあったか。トロード君、悪いがそこを照らしてくれないか。まあ死体ですよね、おそらく。指示されたところに光を向けると、そこに死体が転がっていた。ダイモンはその横にしゃがみ込み、何やら死体を調べ始めた。まあ医者やからね。うわ、だいぶ古いな。医者の先生にしても怖いわ。これどっちかっていうと、考古学者や人類学の出番かも。オーブンモールスは敵の ABC にイロハ当てただけの代物だから、オーブンモールス使おうね。まあそうよね。オーブンモールス使った方がなんか使い勝手良かったなって思う。オーブンモールスはなんか、とりあえずそのさ、ABC とイロハを合わせてあるだけやからさ。ヴィンテージ自体メルカリで売ろうぜ。犯罪なんよな。よしと一声発するとまた立ち上がった。とても奇妙な遺体で、とてもね、一番の特徴は、頸椎が切断されていること。なるほどね。ちょっといろんなことメモっとくか。頸椎。しかしこの切断面がひどいんだ。まるで小さな刃物で刻んだみたいでね。まあ明らかに外科用ではない工具で切り離されたと考えられる。なんでそんな残酷なことをしたのかは想像もつかないけどね。工具で頭部を切断か。古すぎて死体だけじゃ情報が足りないね。医者も学者も記録を残すもんさ。部屋を調べてみた方がよくはないかい。まあそういうことだね。うん。なんかずっと軍歌流れてんの気持ち悪い。この医者、シャツのセンスがすごいな。そうなんよ。ちょっとね、なんか柄悪いよね、医者にしては。なんか、実験記録と表紙に記されたノートと、軍用の探検が見つかった。ほー、謙虚になれよ。すいません。英霊が化けて出てくることあるか。どうなんやろね。英霊が化けて出てくるのか。ノートの文字はだいぶ退色しているが、なんとか読むことができそうだ。奇跡的に実験に成功す。これ、神のご加護。これ、すなわち、神のご加護みたいな。使ってくれててよかったね、トロードン。何がや？五章は731部隊なんかな？ H 神社教室の、愛心かくら、不義みたいな、そんな名前のやつがあったよな。は、物資。あ、物資、これ、九条家やな、これ。これ、九条家ですね。でも、九条家絡みでしょ。なんかわけわからんスタンプ使えた。そう、それ謙虚になれよスタンプって言います、それ。はい。物資九条家の作りと伝え、道家より教室の、のみを用い、のみを用い、のみを用い、え？金玉
金玉リダンスじゃないこれ。ちょっと待って、金玉リダンスにしか読めへん。これ熊の実だぞ。熊の実、まあ、熊の実でお前金玉は離断できへんやろこれ。工具一致が鍵となりついに被弾悲願を。記録はそこで終わっている。実験記録1、射出式探検を手に入れる。射出式探検ってこれ使えんのこれ。のみって書いてあったよ。それってあの彫刻でとかで使うあれか。まあそういうことですよね、間違いなく。多分だから九条家ののみを使ってってことですよね。 CQCQCQ ホールガイズ、ホールガイズホールガイズの通信手術すな。ちょっと信じられないが、まさか切断にそれを使ったのか。のみで首をさ、頸椎いかれるってめっちゃ辛くない？普通に拷問じゃない？スパッと言ってくれよ。え？もう変な音すんのやめろって。変な音すんの。ガラスの戸棚だ。棚を開けて中を探ると、中を探ると射出式探検、射出式探検ちゃうわ。いや、怖いね。トロの塀こいてへんわ。絵のついた鈴と黒拍子の冊子が書かれていた。冊子には処理層管理録と記されている。そっと開いてみる。処理200人超時点で突如鉄皮が半霊体化す。半霊体化す。鉄の扉が重力集中のため水素解除に霊具が必要。安全弁解除暗号ダイヤ。記録はそこで終わっている。こんな技術あったら勝てるやろ。もう COD とかのナチゾンビみたいなさ、ナチスがゾンビの兵士そうやってコントロールできれんたら戦争勝ってたわみたいなさ。一緒に置かれていた鈴もこの場所に不釣り合いなものだ。適正言語やんなダイヤって。ともかく冊子を閉じバックにしまう。その時手に何か絡みついた。ん？ごく細い線にどうやら髪の毛のようだ。なんで？なんで？こういうとこで出てくる髪の毛すっげえ気持ち悪い。すっげえ気持ち悪い。ライトの光で薄い金色に光っている。え、金色に光ってんの？印がドクドクと血を吸い寄せ始めた。いやいやいや、だからそのうずきも気づかず光る一筋の毛髪をただ吸い込まれるように見つめていた。奇妙だが確かな感覚があった。この瞬間を、いや、この場所に、俺は前にも来ている。いいよな、霊は髪の毛が。そういうことじゃねえやろ。ハゲてきてるってわけじゃないです。トロ様の髪の毛。抜け毛は悲しくなるから、ちょっと。朝起きて抜け毛気づくと。ほんまに。俺は金髪じゃないけど。前に来てるってどういうことこれ。メリーの髪。メリーの髪なんかな。メリーはでも死んでるというか、前回のあれで壊れてるから。この主人公の記憶怪しいの怖い。そう。だから主人公が、え、死の刻限まであと数時間しかないのこれ。俺の髪の毛なら枕元で寝てるよ。お前、朝起きた時に抜け毛でがっかりするやつやないか、それは。え、ちょっと待って。ブツブツ、ブツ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 。僕近くで誰かが低くつぶやいている。だが、すぐにそれが誰かではなく自分の声であることに気がついた。え、なんで？え？やっぱりここにいるな。まるで意志とは関係なく、体の奥深くから言葉が溢れてくるようだった。え、ちょっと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 自分のものではない記憶があり、知り得ない言葉や感覚が勝手に口から流れ出る。マストドンやん。ブツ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 じゃねえよ。処理層を調べよう。おそらくあの壁の向こうだ。壁の前立った時変な感じがし。トロードン君？どうしたんだよ急に。あ、すいません。ダイモンに話しかけられた瞬間声は止まった。ちょがやばかったね。いや平気だ。大事なことを少し思い出しただけだ。もう一人の相棒ーって本当に平気かい。なんだか意味不明なことを言ってたが、まあ統合失調症的な感じはするよね。問題ない。少しぼーっとしただけだ。また思い出したかのように軍歌流れ出すやんね。こうか不幸か、大門の耳に今の声ははっきりとは届かなかったようだ。それにしてもあの声はもしかすると記憶と共に失われた元の自分、それが喋らせた声か。まあ人間の記憶は一箇所に留められてるとは限りませんからね。
金色の繊維を見た時の感覚、それがきっかけとなってかつての人格が蘇りつつあるのかもしれない。意味有名なこと言えますそれはちょっと一回インターネットやめた方がいいかもね。うん。ここまで導いてくれていたあの声は聞こえなくなってしまった。金色はメリーしか思い出せないけどな。メリーって金髪やったっけ。そういえばだったら昔の自分にでも頼ってみるしかないか。壁の向こうにある処理槽、それを探せと声は言っていたが、第一実験室、ここ第一実験室ね。はいはい。やっぱり玉毛は金色なんかな。金玉から生えてる。何の話してんの。だ、そういうこと言うのやめろって言ってんねん。そういえば届くろくんは。ここがとりあえず第一実験室っていうことが分かりましたね。はい。